斉藤優也のラグビーチャンネル。ザクタツオさんでパッとザクタツオさんでこういうのやってますか。100周年優勝したんですよ、高田新作さん。どういうのやったの。これカットだ。憧れの優勝さんですよ。ラグビーボール持ってきましたよ。喜んでましたね。サッカーがやっぱメインなんで。YouTube をね、はい、見てくれる人たちが、すごく優しく、はい、料理を作ってる時に、はい、なんかやらせみたいな。いいじゃないですか。その料理をしてるね、取っ手が熱くなるのがやっぱ、熱いってなるじゃん。そしたら、すごく優しい方が送ってくれるだけ、みたいな。はぁ、すごくですね。今、すごく優しいファンたちに支えられてるんですよ。ありがたいですね。何でも怒られてくるんですよ。僕もなんかやろうかな、じゃあ、YouTube で。熱とかやろうかな、料理ぜひやってね。あれだよ、できないからだと思う。あ、ちょっと支えたい的なところあるんですね。そうだかな、なんかできないから、はい、応援してやろうかみたいな感じなのかもしれないね。あ、ちょっと抜けてるとこ見せないんですね、うん、結構あるんですけどね。ちょっと印象が違ったんだけど、はい、ミニさんはいやそんなに真面目じゃないですよじゃないんだけど、うん、そんなに硬くないよみたいなことはすごく言ってたの。あ、そうですね。で、カベ、はい、ちゃん、マカベは、はい、もうすごい、カメちゃんもね、もうなんかね、リーもキャプテンすごいっつって、なんかね浸水してるような感じがあるでしょ。なんか偉い僕をこうやっていただけるんですよ、カメちゃん。あいつはもうウイスキーの話したら長い。勝手に喋ってるでしょ、もうずっと喋ってる。最高っすよ。ね、トシも YouTube やって、もともとその目的は何だったの。まあそれこそ、まあ、コロナもありましたし、うん、なんかちょっと自分が気楽にそれとなんかしれっとこうできるもん一個欲しいなみたいな、うん。で、あとは、まあ、知り合いの人が、やるぞって言われて、うん、と思いながら、でもやってみますみたいなで始めました、ね。話すのは好きな方なの。でも人前で話すの別に好きじゃないですね。あ、そうなの。はい。まあ、載せ上げる時もそうですけど、あんま喋んないですよね、なんか。あ、そう。はい。普通に、こう、聞いてる感じです。笠原ゴーハート、すごく可愛がってる印象がすごくあって、はいはい、気が合うのかな。なんか、そう、ちょっと可愛い、可愛いじゃないですか、なんか。ああいうやつはなんか好きっすね。で、なんか一緒におちゃらけてる感じがすごくあって、はいはい、なんか動画とか結構、ね、はい、撮ってましたね。はい。まあ、せいし、なんかあいつはまあ、ちょっと芸人で頑張らなあかんみたいなところで、なんかサポートできたら嬉しいかなみたいな。俺もそうなんだよ。明治の後輩っていうのもあって応援してたんだけど、あいつ辞めたでしょ。なんかね、今休憩中みたいな。そうなんだよ。もうこの YouTube 内でも流すよ。笠原ゴーハードは今、なんか、ホタテじゃないな。なんかね、お店。いくらちゃいましたっけ。いくらだ。ホタテからいくらになったらいいけど。ずっとそのバイトしているお店があって、で、新しくお店出したのかな、はいはい、まあ宣伝になっちゃうよ、これ、うん。なんかいくらのお店の店長やりますみたいな ね、はい。だからしばらく芸人休みますみたいなことを。休憩中らしいですよ。笑ってたから。もう二度と笠原ゴーハードの名前は出さない。はい。いくらやからな。美味しいけど。まあ、いくらは言ってあげてもいい、ね。そうですね。なんかね、落ち着いたら行きたいですね。今回は。ああ、言いましょう、みんなね。俺と対戦した時のことを覚えてる。で、俺が覚えてるのは、はい、その食器で東芝で、はい、ウィングで出てる時に、はい、まあ、トップリーグ上がった時の印象がすごく強くて、はい、ウィングとしてね。で、抜かれた印象が強くて、ああ、東芝強えな、あ、広瀬抜かれた、みたいな感じだった。僕らいつ、僕2004年で、でも結構対戦してますよね、きっと。神戸にいる時にやってんのかな、神戸投資家で。やってると思います、ね。俺がフルバックやった時。そんな話ありましたね。出てた。出てた気がする。出てた気がします。じゃあ思いっきりやられてるわ。あの時何、どう思ってたんやけど、こんなことあんのかみたいな、なんか結構ザワザワしてましたよ、そら。うん、批判はすごかった。結果何やったんやろな、みたいな感じは確かあった気がする。別に秘策でもない。そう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 。フルバックが怪我していないから、うん、足が速い斉藤がやれってなった。あ、そうやったんですね。なんか、なんか色あんのかなみたいな。何もないっていう。結構、かき回されたけど、何もなかったんやな、みたいな。そんな印象でしたよね。そっか。はい。そうですね。でも走られたら嫌やっていう印象めっちゃありましたね。アタックの。ワールドカップとかのね、うん、なんか印象もあったんで。まあでも対戦でボーンみたいな、あんまなかったっすね。直接こうぶつかるっていうことがあんまりないもんね。はい。印象的にもそうだけど。はい、まああと、東芝ちょっとあの時調子良かったじゃないですか。うん、強かった。だからなんか、はい。そうです。すっごい印象悪かったよ。ちょっとあんまり。当初めっちゃ考えてたけど、今。出てけえへんと思って。俺あとね、トップリーグのオールスター。はい。みずほでやった。その時に、都市が選手会を作った時だったんだよね。で、選手間で投票して選んでたんだよね。はいはい、結構年齢いってたんだけど、
みんな若い選手が選んでくれて入った時にホテルに集まった時に、ね、確かね都市がなんかいろんなことを仕切ってたというか、はいはいはい、やってたんだよね、はいまあ、それ覚えてますね、うんはい、結構いろいろやらせていただいて、ラグビー界をこう変えていく選手会を初めて作って、はい、やっぱ選手の意見をこう上に上げて、まあ、良くしていく、そのリーグ自体を変えていくっていうことがまさにそれを作った人だからね。そうですね、あの時、まあ、協会の中のなんか組織で作って、うん、でワールドカップ2014年終わってから協会の外に選手会をまた作ってっていう感じで、まあ、あの組織があるだけでもまあ協会はやっぱり、まあいい意味でプレッシャーっていうか、うん、っていうところはやっぱ良かったですし、うん、まあ環境もね、それこそ昔日東とかもね、すっごい安い、うん、やってきましたけど、まあ今それなりになりましたし、怪我した時の保証とか、うん、競技の量とかもしてたりして、まああとはこれからね、トップリーグはやっぱトップリーグネクストなんかちょっとあれですけど、うん、それに向けて選手会の役割も大きくなった、うん。実際に今、そのトップリーグに関わってたりはしますか？僕は直接はないですね。うん、であとは、でも選手会は今、三代目は河村慎って、もう基本後輩なんで、うん、まあちょっとサポートせなあかんなっていう。まあ前は畠でやったんで、うん、まあ個人が立ってるからいいから、うん、まあ河村慎サポートしたいなっていう、うん、で、ちょっと教育のこととかコンテンツとか今一緒に作ったりしてるんですよ、うん。ラグビーのオフィシャルのやつはあんまそういう考えないですね。協会もそんな言ってないですし。イメージとしては、まあ、ラグビーもそうだけど、いろんなことをやってるイメージがすごく強い、うんはい、スクラムユニゾンってすごかったじゃない、はい、そのワールドカップで、はい、あれだけのお客さん、はい、ファンもみんながその国歌を歌って、はい、みんながこう一つになるっていうのを、はい、まさにそのワンチームを作り上げたんじゃないですか、うんあでも、思ったよ、ねはい。めちゃくちゃいいプロジェクトになりましたね。ねすごかった、はい、あそこまでなんかボーンってなると分かんなかったんですけど、最初。でも、なんかやった人がみんな、めっちゃ面白い子って言ってくれたんで、うん、これもしかしたらすごいなんかっていうのは途中から思ったんですけど、まあ、そもそもミリちゃんもね、うん、めっちゃ助けてくれて。ミリさんは、その、トシさんが、そういうことをやるって言って、始まったって言ってたから。はいはいまさにね、アイデアからこう行動をして、うん、アイデアを作って、うん、なんか良かったですね。今までも分かってできなかったんで、価値のなんか日本らしさみたいなの作りたいなと思って、うん、だから見ててすごいなと思ってたから、別で作ろうと思って、はい、あれスクラムユージゾン2を作る。すごっそれで歌ってあるんですか、だから歌の練習してないな、俺だこの間、そのお姉さんと話した時に、はい、今やってるじゃない、はいオリンピックに向けてやってると思うんだけど、はい、そこで歌わない国をやろうと思ってるわけ。あ、いいじゃないですか、でも。ぜひ。4、5年かけて200カ国行こうかぐらいの感じで、ちょっと今ね、今冗談で言ってくれな、うんうん。もう今活動はしてるんでしょ？まだはい、スタートして、うん。もう結構ね、気にしながらは撮影とかしてますけど。もうそれこそ中国とか韓国とか、うん、ケニアとか撮影しましたから、ね。それは覚えられるの？すぐ。いや、覚えられないです。僕結構ちょっと怪しいところあるんですよ。全部覚えてるかっていうと、あの二人がやっぱりメインでやってて。でもやっぱり去年の今頃覚えてなかった国もまあ結構覚えるようになったんで。うん、歌は好きなの？歌は好きっすね。カラオケ得意じゃないですよ。俺はそうだよ。僕ね、ちっちゃい時にね、母親がそういういわゆるなんか J-POP みたいなのも聞くのもダメだったんですよ。だから電車っていうか車乗ったらクラシックだけなんですよ。歌謡曲みたいなの全然知らなくて。うん、だからこうみんなで大学生とかカラオケ行くじゃないですか。うん知らないんだ。全然知らんって歌詞間違えて、飲まされまくるみたいな。カラオケ聞くのはいいですけど。その目的は何だったんだろう。なんかやっぱそういう、まあ、ハワイクラシック好きです。うん、まあ、ピアノ先生もやってたんで、まあ、クラシックを聴きたい。その影響で、まあ、ピアノとか。あ、そうですね。はい。ちょっと変なことですよ。いや、でも、そういう、うちはだってテレビ見ちゃダメとか言われてたからね。もうすごく厳しいって言ったから。アニメとかも見れないから、はい、それこそテレビゲーム、ファミコンが流行った時代だったんだけど、はい、ファミコンも買えないし、だから友達の家に行ってやるしかない。あ、そうなんだ。だからそれぞれの、ね、教育方針があるから。はいはい、僕もゲームを家やりましたけど、うん、僕もあんまやってなかったです、ねはい。え、その、飲んだら最近は歌うわけでしょ？今は多少歌ってて、でも歌ったんですけど、極力下げ下げ。そうなの、はい、コージも言ってたんだよね。コージも歌が似合ってたんですって。はいだからそういう歌う場所には僕行かないですっていうぐらい出た気持ちわかりますねあそう、はい、俺はもう率先して歌ってるこれねいつからだろうなもちろん現役の時は恥ずかしくて歌わなかったんでね、はい、
引退してからだね。引退してお酒を飲むようになって、そういう歌うところのお店に行くようになってから、お客さんみんなが聞くようなお店、うん、自分のことを知らない人たちが自分の歌を聞く、はい、これが快感なんだよね。で、すごいっすね。思い出したんだけど、はい、うちの、父親の方の田舎が山口県なのね、はい、で山口のすごく田舎なんだけど、お祭りがあるわけで、お祭りがそのカラオケ大会みたいなのがあって、はい、もう本当に住民がバーって集まって舞台があってですね、そこでね親父がね歌ってたんだよね、はい、で子供の時にそれを見て恥ずかしいなとか思って、はいはい、でも実際自分も今あったら言ってるなと思って表舞台好きなんですね。苦手だよ。その自分が率先して表出るのって実は苦手なんだけど、はい、ただなんか面白くなっちゃう、ちょっと変わってきたの最近だから。あもうそうしたら浜畑なのに浜畑なのに、いやっすね、意味ないです、恥ずかしくて。菊谷とも飲んで、はい、たまに歌ったりしたね、前は。菊さんもよく聞くんで。お酒は？お酒は飲みます、ね。何が好きなの？僕ね、何でも、何でも好きっすね。昨日は、昨日日本酒飲んでましたね。あとワインも好きなんで。うん。ワインとか。どこのワインとかある？まあ、もともとはなんかボルドーのワインいいかなと思ってて、最近ボルドーでピノノワールっていうかブルゴーニュのワインがなんかいいかな、みたいな。フランスにいるときに、はい、アウェーでこうボルドーに行って飲んだワインは最高だった。はい、なんか違う、悔しい。悔しいな、ワインの話。空輸とかでさ、変わるらしいね、気圧とかでね。だからもう現地で飲むのが違うと思う。で当時現役の時は当然お酒の味わからないんだけど、前泊するからホテルで飲んだワインは確かにうまかった、はい、で周りの選手はみんな飲むから、さすがにボロ負けしたねみんな二日酔いボルドーにやりましたねボルドーで街も綺麗なんですか？街も綺麗だった。でフランスはやっぱりね、だからもうそれこそもっと長くいたかったね。だからニースの方とか行かなかった。あ南仏の方だったから、はい、スペインが車で3時間だったから、スペインは遊びに行ったりしてて、サンセバスチャンとか行きじゃないですか、うん、そう陸つながってるかもしれないですよね。そうだね、はい、そう車で行けちゃうし、はい、23年も行かなかったね。じゃあワールドカップ、いやもう絶対行く、はい、仕事がなくてもその期間は、本当に昨年のワールドカップはすごかったじゃない、はい、でまあ解説やってたと思うんだけど、はい、試合自体も面白いんだけど、ワールドカップで集まる人たちとまたそれを受け入れる日本の人たちがまさにね一つになってたというか、みんなで盛り上げていいものを作ろうって、はい、で日本の良さが本当に出た大会だったから、はい、あワールドカップってこんなにいいもんだって思ったんだよね、はいはいはい、だからその時に、あ次フランスかと思って、まあ、仕事がなくても自分で行こうって決めた、はい、僕も思いました。次は行かなかったですね、今回で僕もなんかいいなと思ったんで、絶対次。解説は結構日本の試合は多かった。そうですね、日本が多かったですけども、すごくねいい解説をする、あの NHK でね、はい、やってて俺は日テレの方だったけど、はい、すごくね勉強のある解説。本当ですか、うん、嬉しいっすね。あのラグビーももちろん上手いし、バックスっていうのもあるし、全体が見えるから勉強してる、はい、嬉しいっすね。なんか勝ったな今日来てとか言っちゃうねでもカットするわこっちは。あれカットこれがね話やからちょっとこれ話したく なければいいんだけど、はい、まあ、広瀬俊明というと、はい、各カテゴリーでキャプテンやってて、はい、高校大学社会人そして代表で、はい、なんといってもその2014年のワールドカップで外れるじゃん、はいはい、試合に出れない、はい、でみんなをこう裏でこう支えて、うん、心境をちょっと知りたくて、うんはい、腐らずにこう実際本当にそういう自分がそういう場にいたら絶対無理だろうなって気持ちで、はい、だからどういうふうに力に変えてやったのかなって知りたくて、まあ一番は、まあ、何個かあるのかな、仲間が一個大きかったですね、うん、すごくいい仲間だったんで、うん、なんか自分だけ腐ってんのがなんかもったいないし、うん、申し訳ないなっていう思いがありましたし、あとはまあ勝手に歴史を変えようみたいなと思って、うんまあ、そこにはすごく自信が絶対やり遂げたいという思いがあったんで、うんうん、あんま気にならなかったですね、正直。とはいえ、なんか、この最後の試合がアメリカ戦だったんですけど、うん、その試合が出れないってメンバーが言って言われた時は、うん、あ終わったと思って、その時すっごい辛かったです、なんか。いつもなんか次がある時って、まあ、次頑張ったら試合出るかもって、うん、思ってたんですけど、本当にダメだって分かった瞬間は、あ、こうやっちゃったな、というぐらいでこう落ち込んで、あやっぱ試合出たかったなって思いましたね。うん、まあ、エディじゃない？はい。そういうものを全部含んでそういう経験をさしたのかな、どうなんだろう、
でもまあエディさんがでも僕を最初から試合出すつもりなかったと思うんで、それなんかもう決めてましたね。なんかそれ伝わってきたんですよ。なんか僕のことあんま聞かなくなって、チームどうみたいなことしかしない。弱いと思ってる。確かにね。だからなんかそのプレイヤーとして見なくなって、はい、そうそのなんだろうな、スタッフ側と選手のあれになってるのかな、はいはい、スタッフじゃないけど。あ、でも本当そうですね。そういう立ち位置になんかだんだんなってるのが分かって、でもまあしょうがないなと。まあそれチームはね勝てるだし、それはまあいいです。だからその2015年の南アフリカに勝った時に映像がね、はい、すごく出て本当に喜んでる姿があって、まあ実はテレビで。ラグビーを試合見て初めて涙を流した試合があの試合だったので、だから本当にトッシーの、まあ、もちろん大変だったと思うんだけど、そういうものがあってみんなが注目したし感動したからっていう、はい、いろんなね、だから裏方のドラマがあるんだなとか思うの、だからそういうのがあってまたラグビーでいいなって思う。そうです ね, そうですね。一応少しね日本代表にいたからすごく心境もわかるし、うんうんうん、でも自分がその立場だったら絶対無理だなと思っちゃうね。だから本当に強い、精神的に強い人間だなと思って、うん、鍛えられましたね、うん、あとはマイケルキャプテンが本当に仲良かったし好きだったんで、うん、それも良かったですね、うん、もしかしたら違うチームのあんま知らない人をキャプテンやってたら、うん、まあ、サポートさんもいいかなと思ってましたけど、まあ、そういう意味だと、まあ、周りの仲間に生まれてたっていうのもあるかな、あとゴロを見て、うん、チームバンドでしょみたいな、今でもその同世代のメンバーとはコミュニケーション、そうですね、ゴロ、まあ、そこそこゴロとか、まあ、ハルとかだったんで、うん、まあ、ゴロは家も近いみたいなんで、うん、あとワールドカップ中はまあなんかちょくちょくね、うん、まあ、試合会場ちょっとあれなんですね、うん、でよくなんか聞かれるのが、エディとジェイミーは何が違うのってすごく周りから聞かれることがあって、うん、それって何かある、そのエディはこうだ、ジェイミーはこうだみたいな、なんか、まあ、でもエディはレース作ってくれたような気がやっぱりするんで、うんうん、割とトップダウンでもあって、うん、やってくれたかなと思いますけど、ゲームはもうちょっとボトムアップな選手みたいなことを考えさせるみたいなのは、うん、まあこれでも最初にジェミーやったら僕うまくいかなかったと思って、うん、ベリーをベース作ってくれて、でもうちょっと選手したいせいみたいな、うん、こう寄っていったんで、うん、8年間すごくいい流れができたと思って、うん、そうですね、はい、エディの練習は相当きつかったでしょ、相当きつくです。5ブレンだっけ、4か5とか4、まあ4ブレンありましたね、普通に朝やって、午前中やって、昼やって、夕方って夕方やる、はい、夜もやる時もあるの、まあ、一度やってるやつにいたかもしれない。それをでも選手誰も文句言ってたのかな、文句は言いながらですけどねやっぱりね、はい、でもまあなんかそれが日本の良さでもあって、うん、ちゃんと言われたことは文句言いながらも真面目にやるっていうのは、ね、これがね他の国でやろうと思って絶対無理だからね、うん、だからなんかトンガ人とか結構まあ普段レイジじゃないですか、うんうん、トンガ人がレイジじゃなくなった瞬間に最強になるっていうのなんか思いましたね、はい、それはやっぱ日本の良さをうまくミックスできた気がする。まあだから2023年フランス大会、ジェイミーがこのまま行くのかわからないけど、うん、どういう想像、まあでもこのままの感じで選手主体で声援をもたらしていくんかなっていうのはあるので、うん、そこは楽しみですね、うん、ちょっと心配はやっぱサンルーズでなくなってしまって、うん、まあどうなのかわかんない、うん、なんか国際、ね、試合みたいなところの経験がやっぱ減るのはどうなんだ。確かにね、2015年の時もそうだけど、どんどんこう強い国と対戦、ね、はい、する経験があるから、はい、そういうふうにつながってるんで、ね、はい、自分がやってた2002年とか3年の時って、じゃあウェールズやります、イングランドやりますって言っても、やっぱ B チームなんだよね、うん、あのトップのプレイヤーとは試合できない、うん、だから実際にワールドカップに入って本気のチームと戦うっていうのが、やっぱ今までね、はい、私はそうだったから、はい、そういう部分でも、どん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 やっぱ良くなってるし。はい、鍛えられるね。あ、そうですね。評価のベースをどうするか。スタッフに関わらない。はい、そうですね。まあそれこそさっきちょっと言いましたけど、うん、そのキャプテンサポートみたいなところはなんかやってみたい気持ちがありますね。うんうん、ちょっと裏方みたいなところで、うん、っていうのと、まあスポーツ全般をなんかどうビジネスにするのかみたいなところ、うん、もうちょっと学んでいきたいなっていうのがやっぱあるので。おそらくその高校大学全部のカテゴリーでキャプテンを経験してて、うん、もう誰もが見てる多分キャプテンだと思うのね、うん、まあ、実際にドラマに一緒に共演した時もおキャプテンだなっていう感じやっぱ受けて、まあ、キャプテンの資質というか、はい、何が大事なのというのはちょっと今日、ね、うん、聞きたいなと思って、うん、リーダーとは、まあ、キャプテンは結構こう結構間に挟まれるじゃないですか、うん、
で、上の人はまあやっぱり上の人でもうなんかカッコたるピンを持ってるね、エディさんの上司監督は。まあ、その人のなんかこうアイデアとか発想を踏まえて、まあ、どうまく落とし込んでいくのかみたいなところはすごく一個大事で、あとはやっぱりキャプテン自身がなんかどんな人間になりたいとか、どんなチーム作りたいとか、なんかそういう理想像をしっかり持って言葉にできるっていうのが、あの、まあ、大事だというか、それを持った上でなんかこう、言動をちゃんと一貫性を持って、いろんな人に持っていたら僕はいいかな。その落としのやり方は、まあ、自分のアイデアがある中で、はい、みんなにその共感してもらって、みんなで作り上げるような、そうですね。はい。あんまりなんか、トップダウンでこれ、これ、みたいな感じはなくて、どっちかというと、一緒になって作っていこうっていう、はい。確かにね、共感しなければ、どっかで歯車が狂っちゃったりはする、ね。はい。大学の時に一回キャプテンをやったけど、はい、やっぱりすごく大変だよね。で、キャプテン像って、やっぱそれぞれにあるのかなってちょっと話を聞いて思ったんだよね。はいはい、あ、でもそれは思いますね。ね、リーチマイケルもまたちょっと違う、ね。あ、そうそうですね。はい。リーチの話を聞くと、なんかみんながこう支えてあげるというか、はい、なんか最初はあんまり話すのも得意じゃないから、うん、なんかみんなでこう支え合ってるみたいな話はちょっと聞いたことがあって。はい、あいつはすっごいなんか優しくて、真面目っていうか、やっぱり、ね、まあ相手の人もやっぱなんか大きく見せようとあんましないっていうか、自分を。うんうん、そこが結構大事なポイントかなと思いますね。なんか自分で完璧にできると思ったらなんかみんなあんまついてこないじゃないですか。でもなんかこの等身大で、まあ学んだり苦労があるんですけど、なんかその自分らしさを大事にしながらこういくと、周りの人はちょっと助けるかみたいなのかなと思って。変になんかこうリーダー、こうあるべきだみたいなのに結構追いがちじゃないですか。そうすると自分らしさみたいなのがなくなっちゃって。なんかちょっと周りの人もなんかどれが本当のあいつのみたいになると周りの仕事になった。確かになんかね、そういう印象はすごくある、うん、今までのキャプテン見てると、うん、追い詰められちゃうのかな。そうですね、はい、あとはだからそれこそ、まあ、キャプテンっていろいろ違うんですけど、違うところとなんか実はキャプテンってなんかコアのところではみんな同じようなものを持ってるかもしれないじゃないですか、うん、これって何なのかなみたいなっていうのわかんない。このコアのところとなんか人によって違うところなんか違いって何のかなみたいなのを今調べたいなと思ってやってるんですよ。これ今研究のテーマなんですけど、自身もそれぞれ研究している。うまくいったら論文みたいなことしたいよね。企んでます。そうね。大学の時の研究テーマなんだっけ？電車の、ね、電車で、ね、架線とパンタグラスが離れるとね、電気が流れない。テレビで見たのよ。はい、それをそんなことを研究してたっていう。またラグビーと違うところの研究が、うん、なんか発想とか変わるのかな。あ、でもそれは思いますね。ね、はい。そう思って僕もなんか今勉強とかいっぱいやるようにしてますし、まあ、実践がやっぱ大事ですよね、うん、もうちょっとだから僕実践の場作らなあかんなみたいな感じになりますね。まあスタンドオフとウィングだよね、はい、そのベストプレイヤー、はい、自分と同じポジション、はい、10番ですね。まずじゃあスタンドオフ、僕がまあやってすごく良かったのはデイビッド・ヒルっていう投手の選手、うんうん、彼は頭が良くてなんかチームどう勝たせんのみたいなところが、うん、すごかったですし、ボールキャリーも強くて、チームはディフェンスも強かったんで、彼は、まあ、外国人だと思っていう、うん、まあ、デビッド・ヒルですからね、仲間で、まあ、うん、まあ、日本人は、まあ、まあ、今言うがね、すごいですけど、あと、小野コスやと僕すごく、コスが上手で、うん、なんかいろんなことを考えながら、チームを勝つ戦みたいなのはやっぱ上手だった。あと、すっごい嫌だったのは、あの、俺にアリーって覚えてます、ね。おー、サモン。あ、サモン。あのステップとか、すごいね。すごかったですね。いや、まあ、サモン。で、まあ、構成もそうすね。うん。はい。ラーカンとか言いましたね、そこはね。スティーブン・ラーカン。まあ、ね、そう上げちゃうといっぱいいるもんね。でもまあ、やっぱヒルとヒリーとコースは、はい。すごい良かった気がします。まあ、あと、トニー・ブラウンのあの赤鬼みたいなのも結構嫌でしたけどね、対戦相手は。あ、そう、元気対戦したの、ね、はい、あの馬元気の強さね、結構あの人一回腎臓がなんかね、なんかあ、病気になった、あ、病気破裂かなんかしてタックルでそれでもダメって言われてたのに復活してきて、ウィングはウィング、そうやな、嫌なのはまあ福岡元気よ、最初はいつ、うん、大学生1年生って来たんですよね、うん、日本大学宿で、まあ名古屋は来たのは若造みたいな感じだったんですけどパーって練習終わってから1対1やったらめっちゃ速くて、スピードがね、スピードで、みんな。もう大学生の頃からやっぱもうすごかった。すごかったです。で、みんなチームから、俺はチームやばい、来たぞみたいな、なんか雰囲気変わったんですね。っていうぐらいやっぱ、カーンっつったスピードは。はい。あれはやっぱ、でも昔フィットネスあんまなかったんで、うん、一
発したら聞こえて休憩してたんですか。そうなんだ、はい、ちょっと努力してああいう風になったんだ。あ、そうそうそう、あんなに走れるようにならなかったなると思ってなかったですね、うん、だから元気。まああと風爆めというか高太郎、マッシュの高太郎、うん、あるやつ、まあ、昔山辺デラサウとかいたの覚えてる。デラサウは嫌だね。嫌でしたね。フィジアンで、まあ、あのステップと、うん、強いし、ね、強いし、あの強いし、あとはまあ憧れは大輔さんとかね、うん、ありますけどね、まあそんなにでもすっごいプレイしてたじゃないですけど、まあやっぱ元気とまっちゃんマッシュ、うん、松島はフランス行くねえ、トップ4ってやるんだけどね、テレビでやればいいんだけど、ね、ありますね。そっか、テレビやらないんですかね。ワウワウはもうやらなくなっちゃうかもね、はい、で BS の朝日の方かなはなんかフランスのラグビーやってるっていう話を聞いたんで、まあ、ちょっと見てないんだけど、はい、まあ、余談だけど、はい、あの五郎丸がフランスに行くっていうのでワウワウが放送を始めたんだよね、はい、だからそのタイミングで解説して入ったわけ。だからもう五郎丸のおかげでこう解説の、ね、道ができたと思う。確かにフランスの解説されてるイメージですもんね。そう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 、五郎丸が出た時はもう褒めるしかない。五郎丸が蹴ったっつって。でもね、やっぱ五郎丸がトップ14だった時はやっぱ考え方が、ね、うん、ね、すごいなと思って、うん、しかもね、プロで ね、すごいクラブで、それこそ田中文とか、ね、うん、堀江とかがスーパーラグビーに、ね、うん、で活躍するっていうのはすごいんだけど、はい、ね、新しいまたリーグをやるっていうのもすごいことだな、はい、まあ、またね、それで成長して日本代表としてね、活躍する姿が見られると、うん、まあ、ファンもね、いろいろだろうし、はい、みんな応援するだろうね、うん、まあ、解説もまたなってますね。解説ね、解説、はい、解説はどう、面白い。まあ僕もはい、楽しかったです。なんかフランスの、まあ、ちょっとローカルな試合って僕ちょっと分かんないところもあるじゃないですか、うん、なんか特徴とかがいいですけど、フランスは難しいね。え、だからプレーのあれはできますけど、うん、深みはちょっと持てないなみたいなところは、うん、まあ、楽しくやらせて、まあ、なんかあるの、そのこういう解説をするっていうのは、どっちかっていうと、まあ、例えば NHK さんやったら、うん、なんかあんまりラグビー詳しくない方が見られるのかなみたいな、うん、なんか目線をどこにしようかなみたいなのも結構考えてますし、うん、ジェスポーツさんやったら、まあ、割とそうだね、はい、ラグビーファン、はい、ラグビーファンやからちょっとコアなこととか選手のあるあるみたいなちょっと入れた方がおもろいかなみたいな。確かに、だからすごいよね、だからその曲によって変えるという。そうですね、日テレさんはちょっと勢いみたいなの大事じゃないですか。でもね、あの俺のポリシーがあって、はい、そのどの曲でも一切難しいことも言わないようにしたりとか、だから初めて見る人がなんでこうなったのっていうのを解説しようっていうのをちょっと心がけて、はい、これは変えられないんで、はい、だからもゆうやさんの話がすごい聞きやすいって誰か言ってましたよ。声かな。いや、声も声とか声がちょっとあれでしたけど、小さいからかな。はい、いや、でもその中身話してる内容が、内容、ね、はい、内容が嬉しい、はい、って言ってましたね。僕それこそ J スポーツはケイスケさんがやっぱ面白かったとかね。もうすごいもんね、はい、数字でラグビーをね、はい、語るし、そんなだから解説者もいるから面白い、ね、うん、面白いですね。そうですね、しかもなんか今、割と、まあ、この人って怒られるかもしれないですけど、なんかトップレベルの人が、行った人が結構解説するようになってるじゃないですか、今。うん、いろんな経験をしてる人たちが、ね。あ、そうですよね。で、世界を見てる人が、解説するようになってるんで、うん。学び続ける人たちが、やっぱり出るべきだし、うん、そうですね、うん。だからね、いろんな人の解説を聞くようにしてて、うん、いいところは盗もうと思って、はい、すごくいい解説だなと思って。あ、ありがとうございます。見てる、次。わかりますね。機械ですか。ゆうやさん聞いてくれてんのかなと思って。新企画を作ったわけ。はい、なんすか、なんですか。お互いに、3つ褒めろ。はい、1つずつ言ってくれという、はい。ちょっと恥ずかしいっすね、これ。誰が考えてるんですか、もう。これはもうスタッフが。恥ずかしい。褒められたら嬉しいじゃん。そうですね。なきゃないって言っていいかな。やめましょう、やめましょう。俺が、どっちから言いますか。俺から、じゃあ、ね、ゃ頭がいい。まあ、その頭がいいというのは、はい、その勉強がどうのこうのというのももちろんそうなんだけど、はい、いろんな意味でいろんなことを発想もそうだし行動することもだから頭がいいなっていうふうに思ってる。ああ、俺恥ずかしいっすよね。僕ですか。僕はやっぱり優しいところですかね。なんか、お、実は優しいですよね。実は優しい、実は優しいっていうこのギャップ、ギャップもいいかな。ギャップ、これ2つのチョコだ。実は優しいっていうところがやっぱりなんかもうちょっとね、っていうイメージもやっぱあったんですけど、まあ、子供の教室やってからだろうね、はい、変わったのは。
柔軟性があるなと思って、うん、で今日話を聞いてまさに思ったのがキャプテンの話もそうだけど、うん、どんな局面においてもその自分を生かしながら周りのことも考えながら作り上げていく、うん、だから自分がすごくこういう時はこうしようっていう柔軟性があるからすごく幅が広いのかなと思って、うん、恥ずかしいっすね、これ。それこそ、あれじゃん。ドラマの俳優で、大役をね、やったのも、やっぱ柔軟性がなければ絶対できないと思う。そうだ。いや、チャレンジくださいですか。チャレンジ。まさに、歌になるチャレンジ、ね。歌チャレンジ。料理もなかなか見せないでしょ、普通は。うわ、料理も行きはった、思て。すっげえな、思ってましたよ、ね。仲間が見てるらしいね。受けてるらしい。ですよね。そうなんですね。だってイメージってね、なんか料理 YouTube にするイメージないじゃないですか。なんか、で、あとローマ1ヶ月行ってたとか、そんな話もなんか、めっちゃおもろかった。すごいですね。はい、じゃあ最後。はい、最後。最後はね、もう、これまさに、年っぽいというか、もうドラマ一緒にやったのすごく思った、はい、求心力がある。はい。発した発する言葉もそうだけど、はい、存在もなんかみんなをこうギュッとこうする力があるなって思ったの、うん、実際これドラマの時も感じたし、へえ、思わずか、うん、だから、まあ、キャプテン役はもちろんいるんだけど、はい、裏のキャプテンって感じだよね。だからすごくマッチしてたんじゃないかな、うん、裏のキャプテンね、うん、いい意味でね、はいはい、悪いキャプテンみたいな。はい、最後だと俺もね、若いっていうとこじゃないですか。若い、なんか、バイタリティあるっていうか、若いっていうか。それは嬉しいね。なんか年齢を感じさせなく、何歳なのか分かんないぐらいの感じですよ、ね、うん。多分ね、何も考えてない感じ。自分のやりたいことをやってる人って意外と多いですね。ああ、そうですね、そうですね、うん。はい。すっごい若々しくてますね。だから、きつい仕事を楽しませたいっていうことあるじゃん。はい、俺それ絶対ないと思うわけ。だってきつい仕事なんてきついから楽しめるわけないんだよ、はいはい、でもそのきつい仕事をやってその達成感を楽しみなさいって思ってるわけ、はいはいはい、その後のね、喜びのためにやろうとかね、こういう経験してると若く出るのかな、今まさにそういう経験してるから、はい、子供と接してでもいいかもしれないですね、はい、うん、嬉しいね、新企画、なかなかいい感じじゃないですか。そうだね。恥ずかしいけど。自分が褒められて嬉しいみたいな。ちょっと最後にちょっと、はい、今後の活動をちょっと聞きたいなと思ってて、はい、まあ本当に、もう誰もが、すごくみんな期待してると思うんだよね。うん、で、今後の仕事、活動の場っていうのは、軸はどこで、今後どういうことをやりたいっていうのをちょっと聞きたいなと思って。うんうんうん、まあなんかスポーツっていうものはなんか、まあ軸にあるのかなと思っていて、うんうん、普通に教育的なところはそのキャプテンとかリーダーをサポートするみたいなのはやりたいなと思ってるんで、ここはまあ実際にやるし研究もしたいなっていうところですね。あと、じゃあ子供たちもすごい僕も好きなんで、まあユウさんもいろいろやられてますけど、割とそういった発想でいろんなスポーツをできるような、なんかアカデミーみたいな。あとそこにちょっと座学も入れたいなみたいな。で、なんかリーダーシップとか養えるような。なんかそれこそガーナ行ってきたら、ガーナって今こんな国でこんなことになってんだけどどう思うみたいな。なんかそんなアカデミーみたいなのできないかなっていうのはあります。あとは、スクラムニードもそうですけど、なんかちょっとエンタメ的なところで、試合以外の楽しみみたいなのも、やっぱ作れたらいいなと思ってて、まあ、もしかしたらその一つが面白いかもしれないですけど、うん、味噌汁もなんか、地方によってお店で違うじゃないですか。だから、ホームお味噌汁みたいなのを入れると、もしなんか会話が生まれるのかなとか、なんかそんなのは面白いし、あとコロナになって、結構皆さん健康とか、うん、あと食にも関心高まってるんで、そういうのにアスリートと親和性結構高いから、話をしてるのは。味噌カフェみたいな感じですね。面白い。コーヒーの代わりに3杯目のコーヒーをやめて、お味噌汁飲みましょうみたいな。ちょっと塩分も取れるし、体に。二日いる。そうそうそう。だから、それちょっとレモンとか入れたりとか、なんかやってるんですけど、まあ、そういうちょっとビジネスみたいな。あとはまあヘルステックなとか、まあ、そのあたりちょっと新規事業みたいな、ちょっと、ね、作っていくみたいなのはやっていきたい。なんかすごく期待してるのが、はい、まさにまだ自分ができてない、まあ、ラグビー、スポーツの仕事もそうなんだけど、はい、ビジネスとして、はい、その大きくなってもらいたいなってすごく期待してますよ、はいはい、こっち側をね、結構もう大事にしたいなっていうのは、うん、はい、ちょっとだから今投資とかも少し、うん、そのベンチャー企業に自分のお金ちょっと入れて、うん、一緒にやる場所みたいなのちょっと始めてて、うんうん、まあ、それもまああとは、そういえば、教育で言えば、今、セカンドキャリアじゃないですけど、アスリートがもう一回なんかちゃんと1年間ぐらいかけて、マインドセットっていうか、学び直しみたいなプログラムを今、作ってるんで、
それで、まあ、現役のうちからちょっと1年間がちょっと学んで、うん、引退したらじゃあこういうふうにやっていこうみたいな、うまくトランジションできるような、うん、そんなのを頑張って作ってます。まあ、絶対今後ラグビー界も変わってくるしね、プロリーグができたりするのが絶対に必要になってくると思うしね、はいはい、もうすごく、まあ、もちろんね、一緒にこう仕事する機会も今後あると思うので、はい、よろしくお願いします。こちらです。今日の学びはもう全てだよね。褒めすぎ。褒めすぎっすよ。今日実際ね、ここまで話したことがなかったんだけど、はい、ね、みんなが期待する通り、うん、思う通り、やっぱ素晴らしい男だなと思います。と、はい、いうことで、本日のゲストは、浜畑城でした。最後も。はい、本日のゲストは、広瀬俊明さんでした。ありがとうございました。ありがとうございました。ちょっとね、ソーシャル。はい。